伊藤武雄は、国営競馬、日本中央競馬会の騎手並びに調教師であった、人物。1951年に、国営競馬でデビュー。北の王、第五誉れ、ガーネット、ニットエイトなどに騎乗して8大競争発祥。通算では471勝を挙げた。特に追い込みを慎重とした勝負強い騎手として知られた。 1972年より超教師として旧社会業し、1998年8月に引退。日本中央競馬会長教師の伊藤慎一は長男。1958年初頭まではカツオ生であった。1933年北海道札幌市に生まれる。両親は市内でイリマスという天ぷら店を経営しており常連であった。 騎手県庁教師の植村大二郎に、数頭の競走馬を預けてもいた。竹雄は、小学3年生の頃から古平町で網元を、務める親族に預けられ漁の手伝いをしていたが、騎手に憧れて魚を騎乗漁代わりに、馬車屋へ入り浸り、馬に乗って遊んでいた。高等小学校卒業後の1945年、両親に騎手を志望していることを伝え、植村大二郎のもとに、 騎手見習いとして入門した。なお、井上康文著騎手、調教師名館では1948年から上、村の伊母亭、久保田金蔵旧社へ移ったとされているが、日本中央系馬会の記録上は久保田旧社へ直接入門したとされており、騎手、調教師の系統浮上でも久保田門下とされている。1951年、 久保田金蔵級車所属で、騎手デビュー。しばらくは騎乗場に恵まれず成績はかんばしくなかったが、1955年6月に、北の泉で、中山大障害を制して、重賞初勝利を挙げると、さらに同年、久保田級車に入った北の王と出会う。伊藤が乗って初めての、超一級であった銅馬は、 最優秀三歳母場に選出された後、翌1956年のクラシック三冠路線で中心場となり、サツキ賞と東京優秀は、それぞれ2着と敗れたが、最終戦の菊花賞に優勝、竹尾に初の八大競争をもたらした。さらに、翌1957年には、天皇賞にも優勝した。この頃、 武雄は、エビナ武五郎を目標と定めて、その騎乗の秘訣を聞き出そうとエビナの身辺で、駒使いのように働きながら、信仰を深めていった。そして1958年の日本ダービーにおいて、第五歩までに騎乗した武雄は、エビナ騎乗の桂ツラ周法と激しく競り合った末、花さ先着して勝利。ダービージョッキーの称号を得た。この時武雄はエビナが以前語った。 最後の少年場では、叩いてダメなら、押せ、押してダメなら、叩けという言葉を思い出し、カツラ周法が並んできた時点で無知で叩くのを止めて、首を押す動作に切り替えた。後日エビナは、あの時、竹雄が叩き続けていたら、わしの方が勝っていただろうと語ったという。ダービー優勝の年に、結婚、壊れて、婿養子となり、伊藤星となる。 翌1959年には、ン馬ガーネットに帰乗して、天皇賞と有馬記念を制覇。1960年には、北の王の弟と北の王座で菊花賞兄弟制覇を達成。1963年にはその名、相手王で、優秀ン馬を制した。また、1964年のクラシック戦線では、梅の力に帰乗し、 新山に挑んだが、さつき賞3着、日本ダービー2着、喫下賞2着と敗れ、同馬の史上2頭目の三冠達成を許した。ただし竹雄は、初対戦の時点で新山にはかなわないと見ており、栗田は知らないけれど、新山は、僕と梅の力を、少子千万だと思っていたのではないかと10回している。百六十四年には、自己最高の十一勝を挙げて、 延熟期に達していたが、年末、落馬事故に哀頭部を強打。一命は取り留めたが、以後は、医師から、無理な減量を控えるよう指示され、起乗数が減少する。1967年には、ニットエイトで、菊花賞3勝目を挙げたが、翌1968年には21案にしか、起乗せず。 1969年に一度も起乗しない、まま36歳で騎手を引退した。通算3071,471勝、内八大競争で8勝を挙げた。同時代を過ごした、野平雄二は武雄、昭和30年代に現れた、天才騎手と表し後輩の郷原博之は、最後の勝負師といった趣向きがあった。そばにいるだけで、 体が震えるぐらい恐ろしい存在だったと述べている。1970年3月に調教師免許を取得し、1972年3月より、中山競馬場、白井文場で旧社を開業した。旧社が、美穂トレーニングセンターに移って、翌年の1979年、管理場力也洋が東京を4歳ステークスを制し、調教師としての重賞初勝利を挙げた。 同馬は囲碁や良い賞、スプリングステークスと連勝して、クラシック戦線の中心と目されたが、一番人気に、押されたサツキ賞では4着、日本ダービーでは8着と敗れ、クラシック制覇はならなかった。また、1981年にはその弟、北の力王で30賞を制した。その後は、重賞勝利はなく、1984年には年間で二勝と、 低迷しかし、長男、新一が、調教女子となると盛り返し、1992年には、自己最高の19章を挙げた。同年4章を挙げ、オープンクラスまで登ったシャンソニエールが、最後の活躍場となり、定年まで5年を残した1998年、新一が、調教師免許を取得したのを機に、8月20日をもって、旧社を譲り調教師を引退した。 通算3241,238勝、内重賞6勝。主な起乗場、括弧内は、起乗時の優勝競争。八大競争優勝場その他重賞競争優勝場、主な管理場、括弧内は管理下での優勝競争。重賞競争優勝場、ありがとうございます。